車が変な音します。この音なんです。さっきの音の原因はからの異音です。店長どうした？今日も寒くね。なんでタメ口や？あ、店長お客さん来ましたよ。おらーいおらーいおらーい。店長、車が変な音します。そうですか、ちょっと見てみますね。工場長至急現場へ。助けてきたぜ。どうしたんだ姉ちゃん。なんかこの車変な音がしよるみたいやけん見てみて。よし、じゃあ一緒に乗って音確認しようか。この音なんです。よし、分かった。この音か。じゃあ工場に行って点検しよう。はい、それではさっきの音の原因を説明します。さっきの音の原因はファンベルトからの異音です。この車には SN チャージという機能がついていて、燃費を良くするためにブレーキを踏んで減速しているときにバッテリーに充電をします。その時にファンベルトが緩いとベルトに負担がかかるので、ブレーキを踏んだ時に先ほどのような音が鳴ります。それでは音の原因であるファンベルトの調整をしていきます。このようにベルトが緩いと先ほどのような音が鳴るので、調整をして音が鳴らないようにしていきます。まずプーリーを固定している固定ボルトを緩めます。次にこちらについているアジャストボルトでベルトの針を調整していきます。じゃあベルトの針を調整したら最後に固定ボルトを締めて作業完了です。よし、じゃあこれで作業完了。店長、ありがとうございまはい、した。ありがとうございます。またのご来店お待ちしてます。バイバイ。じゃあねー。